互いが知っておくべきこととは、カップルの愛が深まる純の質問。もうカップルと言っていいのかね。世の中ではカップルと言わずこの年齢のことを事実婚とか内縁の関係とか言うかもしれない。大人の言い方もいいんじゃない。だね。質問1、どんな家に住みたい。縁側でダーリンとニャンコがお茶飲んでみかん食べてる。どんな家だよ。どんな老後を過ごしてるとかね。タイニーハウスじゃないの。そう、小さいお家。自分は1階建ての平屋に住みたいって。年取ったらさ、2階に行くことができないからさ、2階が無駄になるわけ、うん、この質問で決まりになるのはカップルにおけるライフスタイルの違いです。2人の将来を考えた時、未来のライフスタイルを突き詰めていくためにもこの質問を聞いておくと役立ちます。タイニーハウスだけど、うん、ロフトがついてなくて2階建てでもなくて1階建てのタイニーハウスにして、テレビで見るタイニーハウス2階となってるさ、ロフト行けなくなるからさ、あのところ眠れよ絶対。もう30年後は平べったいお家、うん、一応在宅したいから、うん、デジリアルになってきて、在宅したいからそのスペースも居住と仕事と2つできるようにしない。そうね、タイニーハウスってよ、一般的な1階建ての平屋になるかもしれない。決定した。決定した。はい、次質問にね、私の第一印象を教えて。出会ったばかりの新鮮な気持ちも付き合いが長ければ長いほど忘れてしまっていることがありますよね。そんな時はこの質問を通して2人がどのように愛を築いてきたのかを思い出してみてください。いつもしょっちゅう思い出してるの私たち、うん、話すからね今でもね、うん、おいでー、うん、お互い名前呼んで、ハグハグする、ハグする。自分はいつもこの時ニヤニヤしてたでしょ。うん、廊下でニヤニヤしてた。廊下でニヤニヤしてる16歳。うん、後ろからハグされてニヤニヤする16歳。うん、まだニヤニヤしてます。ニヤニヤしてる。しかもニヤニヤさが増してる、増してる。自分の印象は、抱っこしに来る人、いい匂いがする抱っこする先輩。印象それ、うん、いい匂いだったって。高校から一緒だよ、あの香水。この時香水つけてた。高校生もらった。誰から。テレミオガさん。舐めた。次、スマンさんね。次のデートはどこに行く、どこ行く。パン屋さん。パン屋さん、来週の土曜日パン屋さん行きます。はい、沖縄県のどっかのパン屋さんに行きます。うん、誰か会うかな。動画ネタで笑う。県デート、これはあんまりデートしないの私たち。うん、買い物で終わる。買い物で終わる、ね、いつまでも仲がいいカップルになるためには未来の幸せを作ることが大切です。この質問では次のデートという未来の予定について考えることで、これからも一緒に過ごしたいという気持ちを確認することができます。自分から行きたい場所を提案するのもいいですね。質問4、どんな子供だった。お母さんの言うこと聞いてずっとピアノ弾いてた。うん、自分お母さんにタバコと酒やめれって言ったのにさ、大人ってタバコと酒してたって。タバコはまあ吸うけど、今まあやめて11日目だけど、喫煙11日目だけど、まあ手術あったらまた吸うかな。多分吸う。できればそれもやめたいけど多分吸う。吸いたいで毎日毎日言ってるって。自分子供時代ちっちゃい時はおどおどしてた。4年生ぐらいから元気になった。中学校から調子乗ってるって。高校にニヤニヤしてるって。小学校3年生ぐらいまでおどおどしてから、学校行くのが好きじゃなかったから、学校あんまり行かなかったけど、4年生から楽しいと思ってて。違う高校の人からラブレターもらった。高校の時に手紙はそんなもらってない。中学校の時はもらうけど、ラブレターではないでしょ。ファンですみたいな感じだから。うん、付き合ってくださいではない。ないない、そんなのはない。今度なんか写真撮ってくださいとか。次、質問後、何をしてあげたら嬉しい。何をしてあげたら相手が喜ぶのかが分かります。自分に何されたら嬉しい。何されたら、うん、それを当てればじゃん。聞くんだよ、質問クイズじゃないよ。伝えることってことだ。自分がこうされたら嬉しいっていうのは相手に伝えてって。何してあげたら嬉しい、喜ぶ。お片付け。お片付けアプリ。いい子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 って。こうして寝るときにこうして。うん、毎日いい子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 って言ってくれたらそれで。で寝る。
寝るっていびきかいて寝る。今の質問はさ、この質問をすることで何をしてあげたら相手が喜ぶのかが分かります。同時に自分がしてもらってるしってことも伝えておくことで、お互いに相手が喜ぶことを実行できるようになり、良い関係をキープできます。分かってたんじゃない、お互い。うん、それでも大事だと思ってよ。次、100万円もらえたら何に使う。自分はさ、100万円もらったらさ、まずお家のもの全部捨ててからさ統一感あるものの家具に全部買い替える、うん、それも考えたけど、うん、か、旅行。旅行、カナダ3回行ったらもうなくなる。使い道がいろいろとある100万円もらったら何使うのか。貯金をするかもしれない、質がすぐに使ってしまうかもしれません。この質問の答えから相手の金銭感覚を知ることができます。次ね、妻なら、あなたがあと半年しか生きられなかったら、あ、終わり、うん、余命半年と言われたら、自分がね、自分が余命半年だったら自分をどうするか。今日仕事辞めるって。うん、自分も仕事辞める自分は仕事を給食扱いしてもらって、傷病手当てもらって、半年間一応はお金もらえるような状態にして落ちとくって、ずっと。うん、いいかね。一緒じゃない。好きなだけベッドでゴロゴロする。あれは死の間際にどうしたいと思うのか、そして何を望むかは、その人の人生哲学に結びつきます。この質問から彼が人生にどのような哲学を持っているのかを知ることができるはず。限られた時間の中で選んだものが一番大切なものと言います。そしたら一緒にいることだった。次ね、質問9、結婚相手には何を望む。平和。ここだけは譲れない。綺麗なお部屋。相手に望むんだよ。どっち明かさないでとか。自分は毎日一緒に寝る。喧嘩しても同じベッドで寝る。酔っ払ったら力尽きた場所で寝る。これは結婚相手に望むことは基本的に理想です。つまり相手に対してここが不足していると感じているところが分かります。また言い換えれば、ここだけは譲れないというボーダーラインでもあります。ですが、自分に不足しているものは自分で補うには限度がありますよね。不足分をできる限りカバーしながら、できない部分は理解してもらうことも必要でしょう。質問10ね、普通浮気ってするもの。普通、うん、普通浮気ってするもの。普通はしないんじゃない。しちゃいけないもんだよ。これはさ、カップルなら相手の浮気が気になるもの、一般的にと前置きするものの、ストレートに本心を聞く質問になります。する人はいるけどしない人だっているという答えなら、浮気をする可能性が高いと言えます。また誘われれば乗ってしまうものという答えなら、誘われると浮気をすることも考えられるでしょう。ベストな答えだった。自分しちゃいけないものだよ。もう一回聞くよ、うん、浮気って普通するもの。普通はしないよ、うん、何かちょっと含みがあるよ、ね、あ、どういう意味。する人もいるけどしない人だっている。どう言ってないさ、同じようなもんじゃない、うん、普通はしないよってことは、する人もいるよってことでしょ。普通じゃない状況が来たらする。するって自分の話じゃないさ、一般的な話でしょ、うん、でもストレートに本心を聞く質問ってよ、これ。普通はしないよ怪しくなってきた。怪しい。終わり。でも将来の話はよくするよね。将来の話も出会った時の話もしょっちゅうするから、うん、別にあの時の気持ちを思い出そうとかなくない。まして高校の時の写真を飾ってる。さっき見た。さっき見たカップルの10の質問いかがでしたでしょうか。皆さんもぜひやってみてください。そして質問をください。LGBT 系のネタが特段ないので、手術までということで皆さん、さようなら、バイバイ。